い、どうも MJ です。今回は芸能マネージャーに嫌われる行動3選というテーマでお話ししたいと思います。芸能事務所または養成所に入れた、しかし仕事がなかなか来ない、オーディションの情報すら連絡がない、そういう風に悩んでる方多いと思います。もしかしたらね、あなたマネージャーに嫌われてるから仕事もらえてない、そんな可能性あります。オーディション情報や仕事を持ってくるのはマネージャーですよね。つまりマネージャーに嫌われてしまうと仕事が一生来ないわけです。ということで今回は芸能事務所のマネージャーに嫌われない方法っていうのをお教えしたいと思います。仕事やオーディションをたくさんやって有名な俳優声優になりたい、はたまたマネージャーに嫌われたくない、そんな方はぜひ今日の動画最後まで見てください。で、本題に入る前に MJ の芸能事務所では、タレントをですね随時募集しております。で、オーディション情報は概要欄にある、MJ の公式 LINE ですね、この LINE を友達追加していただければ、オーディション参加できるのでね、ぜひ MJ の芸能事務所気になるなーって方はね、概要欄の、MJ の LINE 友達追加してください。特にね、今ね、女性のタレントが全然足りてないんですよね。女優目指してる方、本当に仕事たくさんあるんで、ぜひオーディション来ていただければなというふうに思っております。もうこれ、切実に MJ 悩んでるんですよ。本当に女優が、マジで足りない。はい。もっと女優欲しい、略して MJ。あ、僕の名前 MJ っていうので、もっと女優が欲しい、略して MJ と覚えてください。ということでね、本題入っていきたいと思うんですけれども、じゃあ、具体的に芸能マネージャーに嫌われてしまう行動っていうのを3つあるので、この3つをお教えします。まあ、順番に解説していくんですけども、1番目、社会人経験がないよって方は嫌われやすいですよと。2番目、仕事選んじゃう方は嫌われやすいですよと。3番目、テイカーになってる方は嫌われちゃいますよっていうお話ですね。で、動画の最後、これエンディング終わった後なんですけれども、特典パートっていうのを用意してるんで、エンディングの後の特典パートもね、気になる方はぜひ見てください。はい。じゃあ1番目から解説していきます。マネージャーに嫌われてしまう行動、1番目、社会人経験ない。これは就職しようとかそういう話ではなくてですね、つまり、芸能事務所に入った、タレントです。でも、タレントだからって、特別なわけじゃないんですよ。タレントだろうと、一社会人なんですね。なので、社会人としての常識は守りましょうよ。こういったお話なんですね。で、じゃあ社会人の常識ってどういうのがあるのっていうと、まあ、ここにずらーって書いたんですけれども、例えば、ほうれん草。これは報告、連絡、相談の略、ほうれん草って言ったりします。つまり、まあ、芸能事務所入ったら、まあ、タレントさんは、マネージャーに、ほうれん草っていうのを徹底的にやった方がいい。そうしたら嫌われないよっていう話ですね。ちなみに、ほうれん草で失敗して干されてしまったよっていうタレントを MJ は見たことあるので、もう皆さんね、干されたくないよって方は、こまめに報告、連絡、相談すると良いと思います。あと、2番目、時間を守るってのもすごい大事ですね。やっぱり、社会人になったら遅刻とかしたら怒られるじゃないですか。これ、芸能事務所も全く同じなんで、タレントも、時間は守りましょう。遅刻はしないようにしましょう。現場で遅刻して干されたタレント見たことありますってことでね。もう、この2つに関しては破った瞬間、干される可能性が高いので、本当に気をつけてください。そして2番目、はいか、イエスか、喜んで。これ何かっていうと、社会人になると、もう基本的には上司の言うことを徹底的に聞かなきゃいけないみたいな風潮があります。もうこれはブラック企業かって感じなんですけれども、芸能界もそんな感じです。もうマネージャーに言われたことは、とにかく、はいか、イエスか、喜んで。はいか、いいえじゃないんですよ。はいか、イエスか、喜んでなんですよ。つまり何でも入って言いましょうっていうことですね。これやっとくと嫌われないです。で、結構多いですね。こういう仕事あるんだけれども、やらないって言われた時に、あー、ちょっと僕はいいですとか言っちゃうとかじゃなくて、はい、やりますの方が気持ちいいですね。はい。そして、これも大事。仕事を後回しにしない。仕事後回しにしないってどういうことかっていうと、タレントさんで多いのが、連絡が遅い人ですね。例えば、じゃあオーディション情報がありました。オーディションに応募します。でも、例えばじゃあ、今日、じゃあ、例えば、11月10日、に、締め切りでしたって時に、早い人はもう11月8日とか11月9日とかにパーンって連絡するんですけれども、遅い人は11月10日の23時59分にオーディションを応募したりするんですね。そうやってなんか後回しにするとマネージャー大変なんです。例えばじゃあ、大体マネージャーはその締め切りの1日前とかに、タレントさんに締め切りですって言ってるんですね。で、今回のケースで言うと、11月11日の多分お昼の12時とかが締め切りなんですよ。だからそこに間に合うようにタレントには11月10日が締め切りですよみたいな話をしますと。そこに対して皆さんがね、23時59分とかに、送ってきてしまうと、まあ、マネージャーが、こう、大変なわけですよ。
明日の12時までに間に合わせなきゃいけないみたいな。でも余裕を持って連絡くれたらマネージャーに仕事やりやすいんですね。っていう感じで、特にオーディションの応募とか、連絡とか、そういうのはもう後回しにしないで、すぐに連絡する、すぐに返信するっていうのを心がけると、嫌われる心配はなくなるんじゃないかなって思います。で、こういった社会人の常識っていうのは、就職したことある人ってのは守れるんですよ。やっぱりそういうとこ徹底されてるんでね。企業さんとか就職するとね。はたまた、バイトを結構やってる、ちゃんとやってる人も、守れたりするので、全くバイト経験もないよ、全く就職もしたことないよって方は、まずはバイトとかでいいので、バイト先に行って、どういうのが社会人としての常識なんだろう、仕事をする上での常識は何だろうっていうのを学ぶと良いと思います。やっぱりバイトも遅刻したら怒られると思いますし、ほうれん草をしっかりしないといけないですし、仕事を後回しにしちゃいけないって言われると思いますし、あと例えばなんか頼まれたらはいって言わないといけないです。例えば店長に、あ、じゃあちょっと君、掃除しといてって言われたらはいかイエスか喜んでたんです。はい、やりますか、わかりました、そこで掃除しといてやれって言えないじゃないですか。そんな感じなので、皆さんぜひ社会人の常識ないよって方はバイトで学ぶといいんじゃないでしょうか。学ぼう常識、略して MJ、 僕の名前 MJ って言うんで、学ぼう常識、略して MJ と覚えてください。はい、今日は略して MJ がちょっと多めなんですけれども許してください。はい、はい、続いて2番目ですね。これ結構多いんですけれども、テイカーになってしまってる人、こういう方は嫌われやすいです。テイカー何かっていうと、世の中には2種類の人間がいます。ギバー、テイカー。ギバーってのはギブですね、与える人。テイカーってのはテイク、奪う人。この2種類の人間がいるんですね。で、世の中はもうそのギブ&ギブです。本当に貢献しないと嫌われます。じゃあ分かりやすいように言うと、詐欺師って皆さん嫌ですよね、嫌われますよね。なんかこうお金を奪ったり、振り込み詐欺とかでお金を奪う人、こうやって奪う人になると嫌われる。でも例えばめちゃくちゃ仕事頑張って、なんか税金めっちゃ払ってますよみたいな、そういう人ってなんかいい人だと思うんですよ。ギバー、与える人、こっちの方が好かれますよねっていうお話ですね。はい。で、芸能事務所に皆さん所属しているタレントさんがこの動画見てると思います。まあ、はたまたこれから芸能事務所入りたいよって思っている、新人さんもいると思うんですけど、そういう方は今んちこれ見とくといいんですけれども、芸能事務所っていうのはビジネスでやってるんですね。事務所はもう利益出したいんです。 MJ なんか芸能事務所の社長やってるんで、利益出なかったら潰れちゃうんですよ。そしたらタレントさんもね、皆さん事務所潰れましたって、タレントさんも路頭に迷うわけなんで、事務所はもう頑張って利益出さないといけないんです。って時に、じゃあ例えば、タレントでね、皆さんがじゃあオーディションに受かるとか、はたまた仕事に行くことで、芸能事務所には仲介手数料っていうのが発生して、事務所に利益が、出るわけですね。例えばじゃあ、オーディション行きました。じゃあ仕事が10万円ですと。10万円の仕事がありました、オーディション受かりましたってなったら、大体、タレントが、まあ、MJ 事務所はタレントが6割、そして事務所が4割いただいてます。つまり、皆さんが10万円の仕事オーディション受かって行ってくれれば、事務所に4万円入るわけですね。これ利益になるんですよ。ってなったら、わあ、タレントさんありがとう。あなたのがオーディション受かってくれて仕事に行ってくれたおかげで、4万円利益になったよ。ありがとうってなるんですね。はい。なので、本当にギブが大事です。ここで、じゃあオーディションに受からないとか仕事に全く行かないと利益ゼロなんですよ。そしたら、このタレント利益出さないなってなるんですね。逆にもう受かって仕事たくさん行くタレントさんはもう好かれますと。はい。そして3番目。仕事は選ぶな。まあ、ここはさっきのギブ、テイクの話でもう分かったと思うんですけれども、できる仕事はもう選ばずに何でもやりましょうっていうお話なんですね。やっぱり、仕事全くしなかったら利益ゼロです。でも仕事たくさんしたらそれだけ事務所にお金入ってきますと。じゃあ MJ は芸能事務所の社長やってるんですけれども、じゃあタレントが2人いたとしましょう。じゃあタレント A、 私は自分がやりたい仕事しかしませんって事務所に利益が0円でした。じゃあタレント B、 私はもう何でもやります、エキストラでも何でもやります、 MJ さん貢献しますよって、もうどんな仕事でもやる。そしたらなんか、じゃあ10個ぐらい仕事したら、まあなんか MJ 事務所にも10万円ぐらい利益入ってくるわけですね。じゃあ1円も利益上げてないタレント A と10万円利益上げてくれるタレント B がいたら、絶対に B、 タレント B の方が好きになるんですよ。だからビジネスなんです。なので皆さん、仕事は選ばずに、もうできる仕事はやって事務所に利益を上げてください。これがすごい大事なことです。これできてないと嫌われますね。でよく多いのは、エキストラはやらないみたいなことですね。まあその考え方は間違ってないです。
俳優として売れていく、俳優としてやるべきでない仕事っていうのに一つエキストラっていうのもあったりするんですけれども、でも例えば初心者で全く経歴がないのならエキストラやった方がいいですし、事務所に全く貢献できてないならエキストラでもやって事務所に利益出せないとあなた嫌われますよって、そういうお話なんですね。はい。メジャーは別にエキストラを強要するつもりはないんですけれども、事実ベースで言うと利益が出るか出ないかでマネージャー、芸能事務所の社長は判断するんですね。はい。で、この動画を見てる方の中にはある程度経歴があるよって方もいると思うんですよ。芸歴10年ありますみたいな、経歴30個ありますみたいな、そういう方はエキストラやりたくないって言います。全然 OK です。エキストラやりたくないならやんなくていいです。ただその代わりエキストラやらない代わりに何かしら事務所に売り上げという形で貢献できてれば OK です。はい。エキストラやらない代わりに私は舞台めっちゃやりますので、舞台で、こんだけ利益が上がって事務所に例えば5万円入りましたってなったら、ああ、じゃあ、このタレントは、まあ、ちゃんと利益継承してくれてるから、エキストラやんなくていいよってなるわけですね。で、間違ってるのは、その間違ってるわけじゃないんですけれども、その、嫌われやすいのは、もうなんか、仕事全然ないくせにエキストラもやらないって言っちゃうタレントは嫌われます。だって、利益ゼロだから。はい。私はエキストラやりません。ドラマの主役だけやりたいです。ドラマの主役のオーディションだけ受けますみたいな。はたまた CM のメインのオーディションは受けます。あ、エキストラ絶対やりません。で、じゃあ受かればいいですよ。受かったら利益になるからいいです。でも受かんないんですよ。いや、お前受かってないじゃんみたいな。オーディション受かんないのに、仕事もしない、君何ができるのってなっちゃうんですよね。だから、しっかりと売り上げを上げてあげる。これが大事です。これできれば事務所のマネージャーに切られることはなくなると思います。で、最後に一番大事なことを言って今日の動画を終わりにしたいと思うんですけれども、これですね。結局何が一番マネージャーに切られないかというと、マネージャーの言うことをとにかく聞いて、選ばず、仕事を選ばず何でもやる。ギブアンドギブアンドギブの精神で何でもやると嫌われないと思います。はい、ということで今日の動画は以上です。ここまでご清聴いただきありがとうございました。今、事務所で、嫌われてるんじゃないかなとか、マネージャーさんに好かれないなって思ってる方は、今日の動画で言った3つのポイントを意識して、マネージャーに、あと芸能事務所にギブですね。利益を出してあげる。そういう風に努力をすれば切られることないと思います。あと、まあ、仮にね、なんか今いる事務所なんか悪徳だなとか、ちょっと今いる事務所合わないなって思ったら、そういう事務所は辞めても全然 OK だなって思います。そうなったらもう一回ちょっと、この事務所やりづらいなってなったら、新しい事務所を探して、で、ちゃんと自分に合った事務所探して、そこで仕事をやっていくっていうのも一つの方法なので、マネージャーに切られて困ってるとか、事務所から仕事来なくて困ってるって方は、辞めるのも検討していいんじゃないかなと思います。そうやってね、今自分どうしよっかな、ちょっと事務所辞めるべきかな、どうなのかなって思ってる人は MJ 相談乗るんで、概要欄の、LINE ですね。MJ の LINE 友達追加してくれたら、そういう方の相談乗るんで、事務所辞めようかどうか迷ってますって方は、ぜひ友達追加して MJ に相談ください。はい、ということで最後特典パート。特典パートはね、なんで MJ と呼ばれてるかというのをお教えしてます。まあ、今日は何回も略して MJ 言ったからもう飽きたと思うんですけれどもね。一応、はい、僕ね、昔はこう芸能事務所のマネージャーやってたんですけど、今は芸能事務所の社長になりました。つまり今はマネージャーじゃないわけですね。はい、マネージャーじゃない。略して MJ、僕の名前 MJ っていうので、マネージャーじゃなくて社長やってる MJ と覚えてください。はい、今日の動画は以上です。ありがとうございました。